て、今日のテーマは年末お役立ち情報っていうことで、リフォームとはちょっと違うんだけど、年末リフォームした人はこれを踏まえてると今後ちょっといいよ。そうですね。ね。コマショー TV。今日はね、リフォーム後のお風呂掃除っていうことのね、この重要なポイントっていうところをご紹介していきます。これね、参考資料は茂木さん、茂木さんっていう方の、はい、これも YouTube の人、YouTube の人です。からちょっとね、参考にさせていただきました。まあ、キッチンの換気扇も大変やけど、お風呂掃除もね、意外と大変なんよ。でもあのプロの方いるじゃないですか、理想の人、どこが大変ですかって聞いたら、一番お風呂。そうな、キッチンじゃなくてお風呂、お風呂らしいが一番大変なの。プロの人がお風呂掃除大変っていうことはですよ、今日のポイントを踏まえてほしいと思いますよ。そうですね。急になんかあの子供前から変わりますけど大丈夫ですか。コマ走り登場、ありがとうございます。コマショー TV。 年末にリフォームしてお風呂入れ替えましたよって方は、工事が終わったら今こんな便利なもん出てます。防カビ燻煙剤。あ、そうなんだ。2ヶ月ぐらいね、はい、持つんですけど、2ヶ月ごとにこの防カビ燻煙剤っていうね、バルサンみたいにわーっとなるやつなんですけど、あれを最初にしとくとカビが生えにくくなるっていうことで、まずこういうことしてくださいっていうことと、日常のお手入れは安全性重視して怖い洗剤は使わずに、バスマジックリンとかね、お風呂のルックとかさ、要は中性洗剤を使って日頃の石鹸やかとか油垢を落としとけばそんなに大変じゃないよと。で、洗浄力を重視したもの、今の安全性っていうのを重視してる。そう、洗浄力を重視したものといえばですよ、バスタブクレンジングってね、これね、一応ね、弱アルカリ性なんです。私今ね、これ使ってるんですよ。お風呂も10年以上なるので、はい、あのちょっとバスマジックリのことも物足りなくて、このバスタブクレンジングっていうのを使ってますけど、石鹸垢めっちゃよう落ちるよ、これ。そうですか。うん。でね、そもそも水垢、よくほら、蛇口のとことか、ね、白いモヤモヤとかね、あれってそもそも何と思います？油。油。油出そうよ。あれね、そもそも水垢は水道水に含まれてるミネラル分が原因で、それをなくそうと思ったら水滴をきれいに拭き取る。ただならへん。で、私お客さんでもう年数経ってるからお風呂入れ替えるのよっていう方で、ピカピカですやんって思うとこのお客さんは、お風呂入る出た時に全部水分拭き取ってるんです。なるほどなるほどなるほど。そうすると、カビももちろんなりにくいし、冬物のお掃除も簡単。中性洗剤とか、弱アルカリ性洗剤では実は水垢は落とせませんなんです。もう一回言ってください。要は水道水に含まれているミネラル分は、中性洗剤とか弱アルカリ性洗剤、例えばさっき言ってたマジックリンとかバスタブクレンジングでは落とせません。え、そう。そう、水垢は酸性が有効的なんですよ、効果的。例えばどういうものかといったら、最近よテレビでやってるクエン酸、水垢とかは中性洗剤だけでは落ちないんで、クエン酸って100均でも今持ってるんですけど、それを 100ml から 200ml、まあ、コップ1杯かコップ1杯弱ぐらいに対して小さじ1のクエン酸を入れてカチャカチャカチャって混ぜて、100均のシュッシュッシュッとかに入れて、それだけでいいの？そう、それだけですると水垢が落ちやすくなる。ほう、で、すごいな。ちょっとまとめても全体を掃除したい場合は、中性洗剤にクエン酸をちょっと入れて使う。ほう、でもその場合ってクエン酸が入ったら使い切らなあかんんですよ。だからこんなボトル1本にクエン酸入れちゃったら、そんな1回で全部使い切れない。え、使い切らなあかんで効力がなくなるってことですか？そう、水に溶かしてしまったら。そう、だから洗剤に混ぜるのも使い切らなあかんので、洗剤とクエン酸を混ぜたい場合は別の容器に取るんですけど、例えばお湯を 200cc 弱とクエン酸を小さじ1杯と
台所用洗剤、まあ、10g やからこれも大さじ1弱入れて、バスマジックリンとかを大さじ弱入れて、でスポンジで、それを混ぜて、それをスポンジでやると、そう、それをすると皮脂汚れと石鹸カス、はい、それから軽度な水垢が取れますよっていうことになりますね。で赤カビとかさ、黒カビ予防にもクエン酸はなりますんで、やってくださいねっていうこと。もうとうとう黒カビ出てしまったと、その場合はもうやっぱりこれ塩素系ですよ。塩素系もう代表的なとこで言ったら、あのカビキラーとかさ、カビハイターとかさ、カビキラーストロームとか、はい、ああいうのを使って頑固なカビとかね、水垢も30分ほど放置して、あの硬いスポンジでこすってくださいっていうことですね。赤カビが出だしたら、はい、これもね警告なんですよ。何の警告ですか？もう今度黒カビになって落ちにくくなりますっていうね合図なんで、もう赤カビ全体的にピンクっぽいところがこう牙に出だしたら、えらいこっちはもう慌ててちゃんと掃除しとかんと、それがもうじんわりと黒カビになるよっていう、まだ俺らピンクやけどもうすぐ黒なんで、だからもう最終だからドキンちゃんからバイキンマンになるみたいな、なるとき、そうそうそう、最初ちょっと可愛くピンクよみたいないやめっちゃ可愛いやんと思ったけど、もうすぐ知らん間に黒になるよ、ヘホー言うて、そう、まあ、ピンクカビガンマは沢田の状態としたら、もうブラックのカビガンマクマバシリみたいに思っていただいたら、もうそら取れへんよ、ドキンちゃんとバイキンマンで、そういうことだよね。黒カビはツルツルしてて硬いところには根が入らないんですよ。コーキングとかシャワーホース、黒なってるわ、ね、ちょっと簡単にまとめますとね、毎日の掃除は中性洗剤、そして水分はきっちり拭き取って、要は乾燥させる、で毎週1回ぐらいは弱アルカリ性とクエン酸で全部を洗う、カビ、水垢が出てきたら、塩素系のカビ取り剤を使ってください。1週間ごとにはね、ちょっとしたまとまった掃除、それから日頃はもう換気をして、カビ予防、それから2ヶ月ごとに、さっき言ってた抗炎剤でね、あのカビをつきにくくする、それでもダメならもうプロに任せましょう。あ、ハウスクリーニング、ハウスクリーニング、だいたいお風呂だけのハウスクリーニングいくらぐらいですかね。風呂だけで2万ぐらいで食べるのかな、ね、ちょっとね、秋あったかいぐらいから本当は始めるのがいいらしいんですけど、なかなかみんなお忙しくてできないと思いますんで、12月ね、あんまり年の迫るまでにね、皆さんお掃除ぜひね、ぼちぼちこうパーツパーツでね始めていかれたらいかがかなと思いまして、次回もまたね、あの頑張って、もう年末迫ってきてるんですけども、定例動画などもうね定期的にまた発信していきますよ。ちょっとカスがカスがポンとするよねということで、また次回の動画でお会いしますよ。ありがとうございます。チャンネル登録お願いします。